令和の時代のスタートに合わせて新しいアプリを作りました。この度カグラという名前のアプリを作り、皆さんのスマートフォンで利用していただけるようにシステムを組みました。 CGS や医師改革大学、政党 DIY、それから龍馬プロジェクトといった私が関わる活動の情報を毎日無料で皆さんに配信しています。詳しいダウンロード方法は動画の説明欄に書いてありますので、そちらの方からダウンロードしていただき、ぜひ様々な情報を集めていってください。登録をお待ちしています。CGS をご覧の皆様、こんにちは。神谷宗平です。本日も親子で学ぶ偉人伝をお送りしていきたいと思います。講師は柳善光さんです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、明治時代に入ってますけども、今日の、取り上げる人物は、乃木希典さんの、はい、今日は前編ということですかね。はい。はい、もう本当に偉大な人物なんで、前編と後編と2回に分けるしかないかなと、はい、いうことで、すいません。乃木大将だけは2回、はいはい、ぜひやらせていただきたいなということで、はい、お話をしていきたいと思うんですが、もう本題入ってしまっていいですよね、はいはい、もう有名人なんで皆様よくご存知と思います、うん、で、まあ、今画面に写真が出てると思うんですけれども、こちらのお姿60歳頃なんですね、うん、僕よりも現在の僕よりもはるか年下になるんですよ、はい、もうすごい貫禄ですよね。貫禄ありますね。ありますよね、はい。まあ、大変まあ有名人なんで、ご存知の方も多いと思いますけれども、同時に司馬史観において徹底的に否定された人物でもあるということであります、はい、うん、でこの司馬史観の考え方で乃木大将というのはもうとんでもない人間だったんでだというこの考え方なんですけども、実はですね、次のフリップにちょっと写真をご紹介するんですが、はい、これ僕撮った写真なんです。もう20年ぐらい前になるかな。行かれたんですね、現地に。はい、宮城山高地。うん、で、ここにですね、碑文みたいな、まあ、パネルがこう展示してあって、はい、そこに、中国語、あと英語、で、日本語、で、まあ、同じ内容の文章が書かれているということでして、はい、これをちょっとぜひ読んで皆さんにご紹介したいと思うんです。はい、読み上げます。宮城山高地は1904年日露戦争の時の主戦場の一つであった。日露両軍はこの高地を争奪するため殺し合っていた。その結果ロシア軍は5000人以上、日本軍は1万人以上死傷した。戦後旧日本第三軍司令官である乃木希典は死亡彰子を記念するため砲弾の残片から 10.3 メートル高さの銃弾のような形の塔を鋳造し、自らが二霊山という字を書いた。これは日本軍国主義が外国を侵略した犯罪の証拠と恥辱柱となっているという、うん、まあ、こういう文章が書いてある、はい、でこれがあるもんですから、実は日本人203高地立ち入り禁止なんですね。あ、そうなんですか。はい、今は分かりませんけど、はい、少なくとも僕が行った当時は日本人立ち入り禁止でした、はい、で一応まあ、中国人みたいな顔してね、ニハオニハオとか言いながら入ってたんですけど、それでこの写真を撮った。はいはい、まあ、日本軍国主義が外国を侵略した犯罪の証拠との恥辱柱だって言うんですけど、だったらあんたたち の, チベット攻略とかね、ああいうのはどないになってんねんって言いたくもなるんですが、はい、まあ、こんなふうなことが書いてあって、うん、この歴史観と実は司馬史観というのは同じ戦場に立ってる、はい、うん、ということは実はどこが後ろ、まあ、手裏で、ね、手を引いていたのかっていうのはなんとなく分かるんじゃないかなという感じがします、うん、はい、でここで批判されているこの203高地の戦い、いわゆる旅順要塞戦なんですけれども、この旅順要塞戦っていうのは日本国内ではいまだに大変な戦いだった、はい、ひどい戦いだった、うん、もうあんなにバタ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 日本人が死んでいくような、もう1万5000人以上が死んでますから、確かに多くの人の人命が失われた戦いではあったんですけども、はい、あんなもうひどいもう戦いを指揮した乃木大将なんかとんでもねえっていうのが戦後の日本の乃木大将に対する評価だと思うんですね、はい、でも戦前もそうだし、そして現代の世界においても、はい、この時の旅順要塞戦における陸軍の日本陸軍の働きっていうのは世界の陸軍史上まさに画期的なものとして未だに研究の対象になっているという、うん、はい、実はすごいものなんです、はい、でそれは なぜかというと要塞戦っていうのは大きなもので、まあ、フリップにありますけども第一次セバストポリ要塞戦、第二次セバストポリ要塞戦、あとベルダンの戦いっていうので、まあ、ベルダン要塞の攻略戦っていうのがあったんですが、はい、第一次セバストポリの要塞戦、
これ、あの、要塞が陥落するまでに1年。うん、連合軍、はい、12万8千人死亡。ほう。ロシア軍、10万2千人死亡。はい。合わせて、23万人が死んでる。はい。23万人です、1年で。うん、で、第二次セバストポリの要塞戦、セバストポリ要塞っていうのは黒海に面しているロシア側の要塞になりまして、ここは要するに不凍港で、ロシアの海軍が世界に打って出るのにあたって、絶対に必要不可欠な、港があるんですね。はい。その港を守るために要塞がある。だから、まあ、そういう意味では旅順要塞と似たようなポジションになるわけなんですけども、第二次セバストポリ要塞、ドイツ対ロシアの戦いで、9ヶ月間戦って、はい。ドイツは10万人、ロシア軍50万人死んでる。すごい。はい。で、この時、有名な列車砲っていうね、うん、戦艦の大砲のようなでっかいものは、地上なかなか運べれないので、はい、列車の上に大砲を乗っけて、はい、で、線路を引いて、それでこう、ドーンドーンと撃って攻略するなんてことが行われたっていう、まあ、有名な、はい、こともあったりします。合わせて60万人が死んでるんです。うん、若者の命が失われてる。はい、で、ベルダの戦いっていうのはフランスとドイツが戦ったもんでして、こちらは8ヶ月間戦ってフランス軍36万人、ドイツ軍33万人、合わせて69万人が死んでる、はい、うん、69万人ですよ、1箇所、はい、で、それに対して旅順要塞戦はこのセバストポリ要塞を6倍強化した、はい、もう世界最強の要塞で、うん、として作られたものであったにもかかわらず、はい、たった4ヶ月半で陥落しちゃった、うん、はい、しかも戦死者っていうのは日本側が1万5400名、ロシア側が1万6000名、うん、他の要塞戦と比べたらもう10分の1以下、そうですね、すさまじい大勝利を飾ったわけですね。僕もちょっとこの数字を並べてみたことなかったんで、そういうイメージがなかったですでしょ、はい、で、この時に活躍した白たすき隊っていう名前聞いたことあると思うんですけども、はい、こちら集合写真ですね、その次のフリップにまたちょっとアップのね、うん、白たすき隊のメンバーの写真が写っているんですが、この白たすき隊ってなぜここにこう白いねたすきをかけてバッテンをここに置いたのかっていうと、実はこれ理由があるんです、はい、これまさに日本武士道ならではのスタイルなんです、はい、普通たすきかけするんだったら背中にバツ印になりますけど、うん、前にバツ印作るってあまりないじゃないですか。ないですね。でね、この罰印をつけた連中が突撃と言って鉄砲パンパン打ちながらわーっと言ってやってきたら、それを機銃掃射で狙い撃ちするわけですけれども、どこ狙うかというと、どうしても人間の神経って胸で狙っちゃうんです、はいはい、つまり弾が心臓に当たるわけです、うんうん、で、実は人間って心臓を貫かれて心臓が止まった状態になっても脳はまだ15秒間動いてるんですね、はいはい、で、この15秒間という時間があれば走って前線を50メートル前に進めることができるんです、はい、そこまで のものを確保することができる、はい、で、また次の隊がわーっといってバタバタバタっと撃たれてもう心臓が破裂している状態でわーっと進んでいってさらに50メートル進める、うん、これによって前へと陣地を進めていって、迫撃砲を一番前まで持っていって、そこから榴弾砲を撃って統治下の一個一個をどんどん爆破していくっていうやり方をしたわけです、はい、でも頭狙われちゃうと、体は走っていきますけど、そのままバタンと倒れちゃうだけなので、あまり脅威にならない、はい、だからここ狙えっていうんで印をつけて、そういうことだったんですか、はい、はあ、なるほど、はい、スポーツの世界では、各技なんかもそうなんですけれども、一本それまで、うん、という形になるじゃないですか。ところが日本武道っていうのは一本それまでっていうのは本来ないんですね、うん、一本こう例えばこうドーッといってこうバッと切られる、切られたところで相手近づいてますから胸ぐらぐっと掴んで、で、刀でぐさっとこう首を貫くと、はい、15秒間とにかく生きてるんです。結構死ぬ前の15秒間ってめちゃめちゃ長い時間ですから、はい、ですね、うん、はい、これで完全に相打ちへ持っていくっていう、うん、こういう考え方なんですね、はい、だからそれが完全にできるようにし心を精神を徹底的に鍛え上げていくという、そんな風なものが日本武道の一つの特徴なんですけども、はい、だから一本それまでっていういう考え方はない、そもそもね、試合はあくまでも試合でしかないということですね、はい、で、そういう戦いをした人たちに対して、うん、日本側では、散々批判されていますけれども、ロシア側の記録に実は
もうこの白津助け隊ほど怖いものはなかったっていう記述があるんです、はい、ちょっと読み上げます、はい、ヨラ旅順牢城、旅順牢城の守りの兵たちは、うん、一兵一卒 の末に至るまで各一と一人で一つの穴は全ロシア国なりとの関連を深く脳裏に刻んで血に継ぐに骨を持ってし骨に継ぐに直ちに魂を持って死守しました。しかも日本軍の、戦い方っていうのはこれは武を得れば寸寸を得れば尺ともうどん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 前向かって進んでくる。もう日本軍の正気ってすごいよね。実にこの正気の強き日本軍が正気の弱きロシア軍を屈服せしめたんだ。要はあえて屈服という言葉を使う。されど1905年1月1日 の旅順開城を指すわけではない。指しているのはその前年の暮れ、すなわち11月26日における白たすき抜刀決死隊の勇敢なる動作こそ誠よらをして精神的屈服を遂げしめる原因であった。この日の戦闘の猛烈惨絶なりしことはもはや従来のロシア文学にはその適当なる修飾を発見することができない。数千の白たすき隊は牛尾のごとく爆心してきて要塞内に侵入した。総員こぞって密集隊、白たすきを血染めにして抜刀の姿、我々は顔色を変えざるを得なくない。我々はこの瞬間一種指輪からさる艦に撃たれた。いわくそれが屈服であった、うん、という、まあ、そういう文章がある、はい、まあ、これはまあ日本語に翻訳したものではあるんですけれども、ただ本当にもう精神的に屈服させてしまうというだけの強いものを戦いというものが行われた、はい、で、はっきり言ってこの、まあ、白たすきをつけてね、うん、間違いなく死ぬわけですよ、はい、そうですね、で上官の命令でお前たち死んでくれって言われるわけですよね、うんうん、分かりました死にますと言って死んでいった方々、まあ、さっきのこ の, あのフリップの、ね、写真ご覧いただくと分かるんですけども、まあ、一人一人本当に日本男児の顔してると思うんですが、はい、それ彼らにそこまでの決意をさせることができたその総大将のやっぱり人徳っていうのは、はい、これ現実問題として、まあ、そこら辺にたくさんおいでになるあの中小企業の管理職、大手企業の役所、いわゆる役職者と言われている人たちが、はい、数千の部下に対して死ねと命じて、うん、彼らが本気になって死んでくれる、それだけの指揮ができるのか、それだけのリーダーシップを取ることができるのかということを考えれば、乃木大将の凄さっていうのは十分にお分かりいただけるのではなかろうかなという気がします。はい、はいというところで今日は、ね、まず路順の戦いね、はいはい、203高地の戦いについて、はい、今日お話をいただきましたけれども、次回がその戦いに、まあ、息子さんもねお二人亡くされたんでしたよ ね、はいはい、自分の息子の命もかけて、はいはい、語れた野木さんが晩年どういうふうに過ごされたかというようなお話になるかというふうに思います、ね、はいはい、もうね今全然我々は野木神社って言われてもよくわからないしね、東京にも墓もありますけども、そういったところもね誰もね若い人は知らないというような状況だと思いますけど、またこういったね CGS の番組でこういった方いらっしゃったんだよということを皆さんが共有することが大事かなというふうに改めて思いました、はいはい、ではまた次回もよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。ありがとうございました。